上大丈夫か。あ、大丈夫大丈夫大丈夫。話してるから。ね、これは別にどうでもいいやつやね。この間のタープはな、雪で埋もれてます。で、下にこの木があったから穴開いてな。で、それ直しとったんよ。で、持ってくの。修理した。でももうちょっといる？もうちょっと。もうちょっと。まあ水は止めてるから、まあないけど。あの状況では水そこだけ止められへんの？止めれるけど、止めても中に水が残ってると、それが缶を入ってさせん。それを抜いといきなって言われてたと思うんですよ。抜き方が甘かったんで、ちゃんと本格的にバルブから抜いてない。下のなんか水抜き線みたいなやつが水道管の方で抜いてたから、本体が抜けてなかった。本体が入ってきた。こっちのやつはまだ新しいのついてるから新品に近いやつ。最近のやつはそういうことを予測して、家とかこれ近所迷惑や。お庭でバーベキューとか結構ハードル高い。さっきのもらったやつで動画とか作って役に立った撮ってくれたやつで作れた。スマホの画像ではちょっと弱いね。ちょっと無理やな。ちょっと弱いね。であれってなんか編集とかしてたらだんだん荒れんのよな。YouTube の動画もおしゃれになってる。レベルが上がってきてる。みんな映えを意識してる。すごい。